こんばんは。不動産投資家のモフです。今日は、フルローンについて、危険かどうかっていうのを解説します。自分、不動産投資家で、2014年から、4棟ぐらいですね、買ってきてます。で、資産は1億超えるぐらいになって、総資産2億ぐらいですかね。で、不動産投資結構真剣にやってて、4棟ですかね、今まで4棟買ってきてて、あと、オーバーローンで、買ってきてます。正攻法で普通に銀行とかを騙すこともなく、正攻法で融資を開拓してきていると。ということで、融資についてそこそこ詳しい方だとは思うんで、実際、オーバーローンとかっていうのはどういうことかとか、どういうふうに危険なのかですね。そういうのを解説していきたい。初心者向けですね、今日は。ただ実際に役に立つと思います。で、不動産投資の、初心者向けっていうことでいろいろやってきてるんですけども、今回物件買いますよっていうことについて説明します。銀行からお金借りて、借りれるってことは不動産投資いいことなんですけども、本当お金借りて大丈夫なのかっていうのはすごい不安だと思うんですよね。ただ借りた方が安全ですって今日話になるんですけども、お金借りて物件買いますと。で、それで、お金を出さずに買うと、それが一番不動産投資の魅力にはなるんですけれども、そこが実際お金ね、借金するってなると借金は悪いものってイメージがあるんで、そこをね、借金むしろ借りた方が安全だよっていうような話になります。で融資を使って買う方が危険だよねっていうのは僕も最初そう思ってました。なので、なるべく融資を使わずに自分の現金を使って買おうっていうのが最初の1投目ですね。なので結構頭金何割ぐらいだろう、800万ですかね。3500万の物件買って、800万ぐらい入れたんで、結構お金最初の1投目、2投目ですね、入れました。それはそれで別に、その当時は何とも思ってなかったんですけども、今思えば別に800万使う必要もなくって、実は持っとけばよかったなっていうのはその時の反省ではありますね。ただ借金しない方が普通は安全なように見えるけど本当にそうなのかなっていうことですね。でフルローンとかオーバーローンっていう言葉が出てくるので、それ何かっていうのを解説します。でフルローンっていうものに関してはその物件の価格満額出るのをフルローンって言ったりしてますね。でオーバーローンっていうのは物件の買うときに物件価格に諸経費と税金大体7%ぐらいかかるので、それを含めた融資を、オーバーローン、さらに専業屋さんとかだと、物件の修繕費とかまで込みで融資受ける場合もありますね。なのでフルローンオーバーローンってあって、それ使えば例えばオーバーローンであればお金を出さずに買うこともできるということがあるんで、オーバーローンを狙うと、そういうのは結構いいですね。で、そういった時に、現金で購入したらどうなるのっていうのを、考えてみます。で、このペンギンさんが、現金1100万円持ってたと、結構お金持ちだったとしますと。で、その時に、1000万のアパートですね、利回り15%ぐらいのやつを、融資受けると怖いからって言って現金で買ったとしますと。そうすると1000万、これ諸経費込みで1000万だとして、だいたい家賃が、年間150万ぐらいで、手残りはいろいろ管理費だとか税金とか、払っていって100万ぐらい残るっていう風にした場合に、この時にはもう現金が、1000万使っちゃうんで手元に100万しかなくなっちゃうんですよね。たった100万しか、たったって言い方あれなんですけども100万円しかないってことで結構少ないですよと。で年間、100万円程度に残るんで元の1100万まで戻る前に10年かかっちゃうってことになるんですよね。でも次また買えなくなっちゃうということで、本当にその10年ですよね。人生短いですよ僕らって。70年とかねぐらいしか生きれなくても、あと大体3 4 0年ぐらいですかね、残ってる中の3分の1から4分の1費やさなきゃいけないんですよね、お金元のお金蓄えるまでっていうような風に、現金使うとなっちゃいますと。それだけでなくってもし現金100万しかない時に例えば雨漏りしちゃったよとか、まああの台風で屋根が吹き飛んだとかだと保険入ってるから大丈夫だったりするんですけれども、何もなくっても老朽化だとかで
雨漏りして部屋が水浸しになったとか、その時に雨漏り自体の修理っていうのは保険下りないので、そういう場合は、例えば100万円とか、近い額がかかっちゃいますと。あとシロアリが出たりとかすると、柱やられたりすると結構お金かかるんで、あの数十万かかりますよね。あと家賃滞納されたりとか、実は中住んでる人がむちゃくちゃゴミ屋敷みたいになって、それが退去されたで現状回復夜逃げとか、あと全然関係ないんですけれども、自分の車が壊れちゃって車買わなきゃいけないとか、例えばもうちょっと体調崩されて入院しないといけなくなったとか、いろんな急にお金が必要になるってことあると思うんですよね。そういった時に100万円しかないよってなった時に、そもそも破産っていうことも何かっていうと、お金がなくなって支払いができなくなることをやっぱ普通破産っていうので、そうなる確率はやっぱ現金がないとやっぱ少なくなるんです。高くなるんですよね。なのでこういう状態、なるべく現金を使ってしまうと危険です、間違いなく。でこれ融資使ったらどうなるのっていうのが、次のケースで、オーバーローン、1円も使えませんよっていうケースですね。考えてみます。でその場合、1100万円持ってたけど1円も使わずに、全額融資ですと。で、1000万円を例えば期間20年で、2%の金利で、あと返済はこの条件だと月々5万ぐらいになるんで、年間60万ぐらいですねの融資を返済しますと。で、それに対して、どうなるかっていうと、さっき手残りが100万円だったんですけども、60万円返済するんで、手残り40万円に、ここちょっと減ってしまいますと。ただ1000万円に対して、40万ってことなので、手残り率、4% ぐらいですね。今去年までだと手残り 2% ぐらいでいいって言われていたので、比較的キャッシュフローは出る物件にはなります。でそういった状況で、毎年40万ずつ、増えていくと。で、にもかかわらず、手元には1100万円残ったままっていう状態になるので、次の物件もやっぱこれを見せ金にして、買うことができる可能性は高い。なのでさっきのケースはもう100万円しか残ってなくって、ここが40が100になりましたよって話なんですけども、それにしても手元にやっぱ1100万円あるのと100万円あるのと、どっちが危険かってことですよね。人によって考え方違うかもしれないんですけども、1100万円手元にあった時に、なんかこういう不測の事態があったとしても1100万あれば、アモーリーだろうが何しようが、車壊れようが何しようが耐えれますよね。ただ100万とかしかない時にこういうことが起こってしまうと、非常に危険ですと。アパートあったところで結局また売る時にすぐお金に換えるのは大変なので、どうしてもやっぱお金を持っておくということは、重要になりますね。はい。あとその現金を持ってるってことで買い進めるスピードもですね、こっちの方が圧倒的に速いですよね。現金あるんで、100万円しかない人にやっぱ銀行で融資出さなくなっちゃうんで、その後融資はもう使えなくなるんですよ。なのでいい物件を買っておくと、安心ですと。でどういう時は危険なのっていうのなんですけども、このやっちゃいけないこととしては、この物件利回りが例えばこれが非常に低いですと、クソ物件に対して、融資受けると。でその時には手元からお金がどんどんなくなっていくような、区分マンションとかそういった場合は、僕はあんまりお勧めしてないですね。あともうそもそも100万円しかないよっていう時に無理やり、どうしても欲しいって言ってこういうオーバーローン、無理やり100万しかないのにオーバーローン引っ張って、買う、そういうこと去年前やったらちょっと資産捏造とかしてやってる人結構いたので、そういうのは結構危険なので僕はお勧めしてないですね。はい、あとは今20年って融資受けてるんですけれども、これを35年とか、長い年数、45年とか長い年数にして、さらにちょっと金利が高いっていう場合してしまうと、非常にその融資残債がこの金額が全然減っていかないんですよね。元利均等法っていう方法で大体借りるんですけども、なかなか減っていかないです。で、ここを長くすれば返済減るんで、
見た目のこのキャッシュフロー、手残るところは手残りは増えるように見えるんですけれども、それに騙されてしまうと、なかなか難しいですね。危険だと思います。2% ぐらいであれば、金利安いので借りといた方がいいかなっていうのが僕の考えですね。うん。で2000万円を20年借りたところで、トータルでの金利って200万円ぐらいですね。1200万円返すぐらいになっているので、そんなに悪い条件ではないですね。20% ぐらいちょっと多く増えると。なので、もし、安全に買い進めたいっていうのであれば、しっかりしたいい物件を、なるべく融資を受けて、オーバーローンできればオーバーローンで、買うと、手元に現金が残ったまま、さらに、手残りも増えるっていう、そういう状態になるんで、次も、買えると。できればこの物件もいい物件であれば、銀行から評価が出るって。僕はそういう状態を目指して、ずっと経営をしてきてますと。はい。で、今日ここまででセミナーをですね、11月17日に東京でやります。で、孫子大家さんとか、小林弘はママチャリ大家さんですね。むっちゃ有名な人なんですけども、あと大城さんだとか、サーファー薬剤師さん、あとは安藤茂樹さんと、あとちょっと書いてないですけど、竹千代さんですね。と、僕含めて7人ですかね、東京でセミナーやります。で、コメント欄のところに書いてるんで、興味ある人は、来てください。こんだけね、すごい人っていうか、集まるっていうのはなかなかないんで、孫子さんはむちゃくちゃ新築とか築古とかアホみたいな利回り買ってますし、小林さんはドミナントですね、ママチャリで通える範囲で物件買ってってむっちゃ堅実ですね。これみんな堅実な人たちばっかですね。正攻法で地道にいい物件を、買ってきてる感じの人が多いですね。もちろんさんデザイナーズアパートとか地方で買ってるような建てたりしてる方で、サーファーさんは、千葉で戸建てやってますね。この人もすげえむっちゃ硬いですね。硬い。20棟ぐらいですかね。戸建て持ってるんじゃないですかね。南野さんも、不動産投資っていうのを死なないようにっていう結構地方の鉱石産で石産だけ見て買うなとか、そういう本出して、硬い人ですね。っていう感じでセミナーやります。はい。どうも、チャンネル登録、コメント欄に質問とかあれば、答えます。今日の内容もコメント欄に質問してもらった内容を、回答してるんで、コメント欄から新しいネタに行く場合もあります。あとチャンネル登録ですね。高評価してもらえると嬉しいです。あと LINE アットと Twitter ですね。で今日セミナー告知させていただいたので、それの記事も貼っておきます。ありがとうございます。